おはようございます。たかしです。本日は6月14日火曜日、ただいま8時15分。それではポンド円のトレードポイントを見ていきましょう。まずは日足からです。昨日も先週の金曜日の流れを引き継いでかなり強く下落してきております。ただこの下落がどこまで続くのか、そろそろ下げ止まるのかなという感じもしますし、まだまだこのままここでダブルトップを作ってここからどんどん下げていくとも取れます。ただストキャスティクスがそろそろ安値圏に差し掛かってますので、もうそろそろ下げ止まりそうな雰囲気ではありますね。またここの GMMA、ここに今接触してきておりますので、ここで反発できるのかどうかというところです。基本的には週足でもそうですが、今はまだ上昇トレンド中というところで、その調整の可能性、もしくはここでもトレンド転換が行われてダブルトップで大きく下落するということも考えられるのですが、個人的には一旦もう一度ここを目指しに来るんじゃないかと考えてますので、この辺付近で反発するのかどうかを見ておきたいところ。そして先ほども言いましたが、ストキャスティクスはまだもう少し下げる余地があるんですね。過去を見てますと、この辺での反発をしてきているということはもう少し下げる余地があるので、本日もう一度陰線が出るか、もしくは下髭、一旦下げるけれども今日中に返してくるみたいな、そんな動きをしそうな、そんな雰囲気にも見えてきます。マクディに関しては今デッドクロスしてきておりますが、まだ今の段階なら反発できますので、今ここから反発できるのか、それともこのまま下落するのかという、今は分岐点にいるのかなという感じがします。では4時間足です。エリオット波動をイメージしていたのですが、この4波に当たる部分の下落があまりにも急激なので、もしかしたらこれは、仮説が成立しない可能性があるなとは考えております。今もしここが4波なのであれば、そろそろ切り返してきそうなところではあるのですが、4波っていうのは結構こういうストレートな落ち方をするんじゃなくて、三角持ち合いとかレンジとかになりやすい傾向があるのですが、今のところちょっと落ち方を見てますと4波っぽくないなとは見ております。そう考えると、ここでのダブルトップでの下落になっていくのかみたいな風にも考えられます。で、今ですけれども、この辺、この安値からこの高値に引いたフィボナッチリトレースメントの 61.8% 付近までは下落してきているんですが、ここっていうのは今このオレンジのトレンドライン付近でもありますし、過去の揉み合った場所ですね。ここ見ていただきますとわかりますが、ここの頂点もこの辺でしょ。そしてこことかこことかこの辺、この揉み合いっていうのはこの辺を境に揉み合っておりますので、この辺に今サポートラインがあるのがわかります。なので162円ぐらいっていうのは底堅い動きをしそうにも感じますので、今ここから反発できるのかどうか。反発できなければもう一段安。そうしますとこの黄色のラインの158円ぐらいまでの下落は考えられるんですが、今ここから反発できるかどうかっていうところですね。日足を見てますともう少し下げそうな雰囲気ですので、イメージとしては一旦下落するけれども引けで返される、そんなイメージですね。そうなるとそこからの上昇になっていくんでしょうけれども、ここを下抜けて強く戻せないようですと、そのまま158円まで下落するのかもというふうにも見えます。ストキャスティクスは今安値圏にありますので反発しそうな雰囲気。ただマクディがだいぶ弱いですので、反発しても上値は重いんだろうなというところで、一旦この辺でじりじりと揉み合うとか、やはり先ほど言ったように一旦下抜けてからの強い反発で返されるとかしない限り、ここの解消が進まないと、ここからの上昇は難しいかなと思いますので、解消するにはもう少し時間がかかるというところで、この辺でのレンジになるか、値動きが小さくなる。そうなると今日はあまり動かない可能性も考えられますね。では1時間足です。1時間足では今綺麗に下落トレンドを描いて下落中ですね。ここでエリオット波動をイメージしていたんです。ここから1、2、3、4、5という感じでイメージしていたんですが、思った以上に下げてきてますので、ここはまだ3波進行中なのかなという気がします。ざっくりとこんな感じですね。今1、2、3、4、5で、ここから4波に入るかどうかはわかりませんが、今は一旦トレンドラインとかこのフィボナッチリトレースメントの 61.8% というラインがありますので、この辺から反発してくるという仮説のもと書いてみると、ここから4波に入って次5波に入る、その5波がどこまで行くかっていうところですね。まだ3波は進行
行する可能性がありますので、このまま、3波がずっと続落という形で進行するということも考えられますが、一旦この赤いラインではサポートされるかもしれませんので、この辺付近で今どうなるかっていうところを見極めたいところですね。一度ここで強い陽線が出ておりますので、ここからどうなるか、今ここでの押し目買いで切り返していけるのかというところですが、基本的にはやはり昨日の下落を見てましても戻り売りですので、この GMMA ですね、この GMMA にぶつかったところで綺麗に下落してきておりますので、また今度 GMMA にぶつかるところっていうのは再び戻り売りが入りやすいとも考えられますので、この辺にトレンドラインを引いて、そのトレンドライン付近とか、この GMMA とぶつかるところ、その辺をサインとしてそこからの戻り売りをしていくのがいいんじゃないでしょうか。ただ基本的には戻り売りが仕掛けられやすいとは思いますが、今は反発しやすいところまで下げてきているのも事実ですので、この辺でもし急激に反発してくるようなことがあれば、そこは戻り売りする場合は注意が必要かなと思っております。なので今日はちょっと難しい動きになりそうな気もしますね。この辺で反発するかもしれませんし、基本的には戻り売りだしっていうところで、なので、戻ってきたところでは、そこからは戻り売り。で、しっかり下がってきたところでは引きつけて、押し目買いっていうのをしていけばいいんじゃないでしょうか。ただ、この急激な下落がありますので、押し目買いするのは注意が必要ですけれども、今、日足で3本連続陰線が出ておりますので、本日あたり調整の上昇があってもおかしくないと思っておりますので、値動きは小さくなるかもしれませんけれども、しっかり引き付けてのトレードを心がけていくのがいいと思ってます。それでは本日はここまでです。今日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。